はい、酒好きな新潟人の飲酒動画、今回は、サントリーの生ビールです。クラフトセレクトシリーズの、ボリューム、これなんだ？クラフトセレクトシリーズのボリューム8のインディアペールエール、略して IPA、限定醸造です。アルコール度数がなんと 6.5%。また 6.5%。ガツンとくる飲み応えとコク、強く爽やかな香りと苦味。旨味が4つ星と書いてあって、香りが5つ星、苦味が5つ星、ボディも5つ星。めっちゃ高いな、これ。評価が。味の、あれですか。ということです。こちらですね、鍋というか、今日もまたね、湯豆腐を作ったんですけど、それの、残りの湯に、だし汁、麺つゆを足して、で、うどんをね、締めはうどんです。ということです。締めはうどんで、それじゃあいただきます。大根おろしが体にいいっていうんで、久々に大根おろしをね、大根を買っておろしてきたんですけど、なかなか美味しい。久々に食ったね。大根おろし1年ぶりにぐらいかな。全然食ってなかった。辛み成分がいいみたい。風邪もなんか予防とかいろいろあるみたいです。辛み成分だけじゃなくて、辛み成分も多分抗菌化作用とか、なんかネギの辛みとか多分同じ感じで、多分抗菌化作用があるんだよ。なかなか美味しい。ただ辛み成分は揮発性があるんで、なるべくおろしたらすぐ食べた方がいいみたい。じゃあ乾杯。これあれですね。よくある柑橘系の香りがする、ビールかな。苦味もまあ強め。香りも強い。香りも強いし、ボディ、うまみ。まあ、美味しい。でも、かなり苦い。原材料言ってなかった。原材料が麦芽とホップ。天然水 100% 仕込み。
クラフトセレクトは世界の多彩なビアスタイルを通じ、個性的な味わいをシリーズでお届けします。なんか、どいつもこいつもなんかなんとかエールって、だいたい同じような味なんだ。まあちょっと違うけど、でも基本この柑橘系の味で、っていう。じゃあ苦いって感じ。インディアペール、ああ、インドの青鬼とかか。インディアペールエール。でもやっぱ苦い。結構苦い。あの、あれですね。あそこで売ってる。ローソンで売ってるインドの青鬼っていう。あれと同じ種類のインディアペールエール。あれもインディアペールエールみたいですね。インドの青鬼ってやつ。前飲みましたけど。クラフトビール。クラフトセレクトシリーズ。で、第5弾だっけ ?IPA。こちらが濃厚で、かつ、ホップの香りが強い。という、味みたいです。12月の15日発売。でもやっぱり苦いっすね。うん。IPA、インディアペール。まあいいな。まあ、うまいっちゃうまいんだけど。個人的に、ちょっと苦いっていうか、しつこいね。苦味がやっぱり、しつこいんで、ちょっとあれかな。ちょっとあれっす。微妙っちゃ微妙。ガツンとくる飲み応えとコク、強く爽やかな香りの苦味。インディアペールエールのとは、苦味が強い、非常に個性の強いビール。一説には、18世紀末に、イギリスからインド
インドへビールを輸出する際に腐敗防止のために大量のホップを使用して苦味を強くしたことから、その名前に由来していると。だそうです。うん、確かにあのインドの青鬼もあれ苦味めっちゃ強かったけど、うん、まあでもこれ限定醸造だからな。インドの青鬼あれ通年販売だ、通年で販売してるから、普通にあのなんだローソン行けば普通に売ってますしね、うん、このサントリーのこのクラフトセレクトシリーズはもう終盤になっちゃうんで、限定醸造だから。飲みたいって人は、やっぱ、あれですか。インドの青鬼とか、がいいんじゃないでしょうかね。うん。と思います。やっぱ苦いね。ちょっと苦いっていうか、苦すぎるというのも、もう難点です。うん。やはり、苦味は、ちょっと強すぎるかなぁと。しつこい苦味が。うん。うまい。買いかどうか見よう。ですね。はい。4、1、5、3です。ご視聴ありがとうございました。